お久しぶりです。バナです。今日はワイヤーアートレベル11メガネの小人の蚊取り線香ホルダーです。この小さい子が今日の主役です。はい、それでは早速作っていきます。動画の最後の方で今回のこのメガネの小人の設計図をスクショできるようにしているので、よかったら作ってみてください。三角帽子に丸い顔にメガネの目をつけます。見えるかな。はい、でこれに体をつけて足と手をつけていきます。このつり革みたいな部分が大事なところです。はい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 、ということでこの3人が今回のワンチーム。土台はこんな風に巻きつけて固定してください。これに真ん中に横棒を1本入れます。釣り革を持った子が真ん中に、それ以外の子をこの円の縁のところに足を巻きつけて固定します。巻きつけて固定するとこうやってなんと折りたたみ収納もできるという機能性まで今回はついています。あ、かわいい。何これ。じゃーん、いい感じ。お、めちゃくちゃかわいいです。見てください。おーおー、素晴らしい。自分で作っておいて実際外で使うとこんな感じです。それでは火をつけていきたいと思います。これそこまで3人で持って安定しているものではないんですけども、あえて、まあ、頑張って安定するところを探して乗せてあげる方がこのチームで頑張って持っている感じに見えると思うので楽しくなると思っています。おお、いい感じ。この3人が虫から守ってくれます。頑張れー。おお、なかなかいい感じですね。外で使う方がいいかな。うん、よいしょよいしょっていう感じです。はい、ということで今回はメガネの小人の蚊取り線香ホルダーでした。この角度かな、見えるかな。はい、安定させるところを探して乗せるのが楽しいと思います。はい、ということでまた何か作ったら動画にしたいと思います。あ、そうだ、そういえば天文台の写真をあそこに飾りました。ではまた次回お会いしましょう。ありがとうございました。バイバイ。